はい、じゃあ3、2、FM ギノワンのラジオ、お聞きの皆さん、こんばんは。こんばんは。メンヘラジオのお時間がやってまいりました。はい、この番組は精神科病院の入院中に出会い、精神科病棟で愛を育んだギャンブル依存症の中村健太と乖離性障害の中村夏実の夫婦でお送りするメンヘラのメンヘラによるメンヘラのためのラジオ番組でございます。メンヘラのための番組と銘打ってはおりますが、もちろんメンヘラじゃないリスナーさんからのご連絡もお待ちしております。メールアドレスの方を夏実さん。はい、メンヘラ103 @gmail.com、 ローマ字でメンヘラ、数字で103 @gmail.com までよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、お願いします。はい、すいません、冒頭からちょっとトラブル発生でツイキャスが突然切れたりしちゃったみたいです。はい、まあ、はい、しょうがないです。はい、はい、すいません。本日10月8日8日収録日となっておりまして、うん、ね、メンヘラジオ第106回の、収録放送となっております。うん、はい、もう10月入ってやがてもう1週間経ちましたけれども、はい、今日ね、日が落ちてからさ、まあ1日、うん、沖縄地方曇り空、あるいは小雨という天気でしたけれども、うん、なんかお仕事終わってね、うん、事業所出た後外がちょっと涼しくてね、あ、そうそうそう、うん、あ、なんか一気に秋来たって思ったっていう感じになってね、うん、で先ほどニュースの方も見てたんですけれども、はい、全国的にちょっと今日さ肌寒い夜になってるみたいで、あ、そうなんだ、うん、いよいよちょっと秋らしくなってきたなっていう、うん、ちょっと実感が湧いてきたところなんですけれども、うんうんうん、ただね、やっぱり、子どもたちはね、マイコプラズマ肺炎とか、はい、季節の変わり目だからかな、ちょっと体調を崩される方も多いかと思いますのでね、はい、うん、インフルエンザもまだちょっと流行ってはいるみたいだし、うんうん、収まったとはいえ多分コロナもね、多分水面下ではまだ猛威を振るってる可能性はあるはずだからなのでね、はい、皆さん体調の方はね、十分に気をつけていただければと思うんですけれども、はい、うん、夏実さんは今日、一日どうでしたか？適当な質問なんか喋ることねえなみたいな。夏実さんは体感温度が間違ってないと思いました。今日は朝は暑かったけど、ね、夕方になったら秋竹城って気になってました。嬉しく思いました。本当だね、涼しくなってくるとやっぱり、うん、メガネも曇りにくくなってくるからね、汗。そうだね、はい、では、ちょっとね、秋らしくなってきたところで、はい、メンヘラ城もゆっくりやっていこうと思います。はい、本日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。メンヘラトーク。はい、このコーナーはタイトルそのまま、私たちメンヘラ2人がテーマに沿って、時にはテーマから脱線しつつ、いろんなことをお話しするコーナーでございます。はい、メッセージもツイキャスもどしどしお待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、トークテーマに行く前にツイキャス来てますか？あ、はい、来てますね。はい、ですねマリックかテスターマリックみたいになってる。何来てますね。あ、そう、ハンドパワー。あ、本当？そうなんかツイキャスが、まあ、突然切れたということで、さっきすいません、ツイキャス突然切れたって気づいたって来てますね。はい、武蔵さん、メーターさん、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。皆さん、ありがとうございます。改めまして、武蔵さんですね。はい、改めまして、夏実さん、健太さん、リスナーの皆さん、こんばんはっしょい。はい、こんばんはっしょい。ラジオ収録&生配信お疲れ様です。はい、ということです。お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。で、ロアさんからも来てます。あ、ロアさん、こんばんは。こんばんは。王子も体調崩してます。あら、昨日39度の熱があったようです。うん、なんか結構、そうそう、高熱だから ね、ちょっとインフルエンザを心配しちゃうけれども、心配しちゃうけど、うん、大丈夫かな、大丈夫かな、うんうん、ね、寒気がする場合はどうしたらいいんですかね。
ロアさんに温めてもらったらいいんじゃないの。ロアさん温めてあげてください。はい、はい、今日のトークテーマは 何だったっけ。あ、はい、では本日のトークテーマに行く前に、はい、先週のトークテーマ、好きな匂い、はい、嫌いな匂いにね、うん、収録後に届いたメッセージが1通ございましたので読ませさせていただきます。あ、はい、お願いします。はい、メンヘラネーム、自律神経海外出張中さん、お距離、お海外、はい、随分遠くに自律神経が行っちゃっておりますけれども、はい、はい、夏美さん、健太さん、こんばんは。こんばんは。私の好きな香りは木の匂いです。うんうん、ヒノキ、うん、ヒバなど、うん、父が大工なので新築の家の匂いが大好きです。うん、今はアロマオイルでヒバオイルをカーテンなどに拭いて香りを楽しんでいます。気持ちが落ち着きますとのことです。うーん、夏美さん、ヒバオイルって知ってる？あのね、ちょっとね、うん、夏美ね、うんうん、さっき調べたよ。お、ヒバ、ヒバってオイルって、あの虫防虫作用もあるみたいな話出した。お前調べたんか本当にって。本当に、うん、まあでもね、あのヒバオイルはね、一応あれですよ、海外出張中さんの、うん、あれ中にも出てたように、うん、木の匂いが好きと、ヒノキとヒバ、うん、でヒバはさ、ヒノキの一応仲間って言ったらいいのかな、うんうん、らしいよ。あ、そうなんだね。そうそうそう。で、うん、あの雑菌とか、夏美さんがおっしゃってくれたように雑菌や虫を寄せ付けない、うん、そうそうそう、抗菌防虫防ダニ効果があって、うん、特に青森ヒバには、うん、ヒノキの仲間なんだけど、ヒノキの仲間なんだけど、ヒノキのね、うん、10倍のヒノキチオールっていうもの成分が含まれてて、え、すごくない？そっちがヒノキじゃない？もはや。それがなんかすごい防虫防ダニ効果、抗菌効果があるって言われてるらしいですよ。へ、うん、で、木の匂いだけどね、僕も好きです。うん、新築の匂いね、うんうん、あの嫌いな人いないんじゃないかな。日本人だったらね、その新築の時の木の匂い、うん、あるいは畳の匂いとかもそうだけど、うんうんうん、なんかすごい落ち着くというか、夏美も好きかも、うんうん、なんかペンションとかもね、木でできた、うん、あのウッドハウスっていうのかな、うん、ウッドコテージっていうのかな、コテージ、うん、そういったところもなんかやっぱいい匂いと思うしね、なんか新鮮な感じがするよね、うん、すごい自然に囲まれてる感じがするので、そうそうそう、すごくわかります。あ、いいね、はい、ありがとうございました。やったね。はい、では本日のトークテーマに参りたいと思います。はい、はい、本日のトークテーマは体育の思い出。はい、というわけで、はい、放送日がね、うん、10月14日月曜日、うん、ということで、この日がねスポーツの日で祝日となっております、うん、はい、でスポーツの日にちなんで、うん、皆さんの学生時代の体育の授業を受けてきて、うん、その時の思い出とか、うん、楽しかった思い出、嫌だった思い出とか、うん、あれば教えてほしいなと、まあ、例えばメンヘラさんって比較的さ、うん、あの陰キャ気質な方が多いイメージなんだけど陰キャ気質、そうそうそう、うん、なので体育の授業はね苦手だったんだよねっていう人が、うん、メンヘラさんの中は割合多いかもしれない、かもしれないね、うんうんうん、だからあるいはね、運動が得意な人は、うん、まあ、メンヘラさんじゃなくても運動が得意、メンヘラであろうとメンヘラでなかろうと、なかろうと運動が得意な人であれば体育の授業が楽しくて仕方なかっただろうし、うん、まあ苦手、運動が苦手だっていう人は、うん、体育の授業が来るたびに、あ、なんか憂鬱やすさって、うん、そういう気持ちを抱えただろうし、うんうんうん、まあそういったね、いろんな人がいる中で体育の授業でね、うん、なんか起こったハプニングとか、うん、あるいはなんかその好きな理由とか嫌いな理由、うん、まあ、あるいは嫌いになった理由とか、うん、そういうのがあれば教えていただけたらなと思って、はい、募集しました、はいはい、メッセージ来てますか。メッセージがね、残念、今日健太さんがあのメッセージ送るのミスしちゃってなかなかあの収集できなくてね。あ、本当、うん、もしツイキャスでね、はい、あの体育の授業をの思い出とかあれば聞かせてほしいんだけど、まあ、ちなみに健太さんの体育の時の思い出で言うと、うん、あの
大雨の中体育やったことがあって、おお、それはまたなんか、うん、珍しく、しかも運動場でね、感じな、うんうん、感じですな、運動場で今やったら多分なんか問題になる、ね、子供たちを濡らして、ね、風でも吹かせたらどうなるんだって、そうそうそう、学校側が叩かれることになるかもしれないけど、当時はね結構おおらかというか、うん、な部分があって、たまたま体育の先生がね、そういうの、うん、その辺結構緩い方で、雨降ってるけどサッカーするかってなって、うん、あのみんな裸足でサッカーやってね、裸足で、そうそうそう、裸足もなかなか問題のあれになりそうだよね、うん、今だったらね、そうそう、だって砂利とかいっぱいあるからね、いや大変、場合によっては足怪我するからね、うん、なんか怪我必須でしょ、ね、まあでも楽しくてね、うん、まあ、やっぱりサッカーするんだけどめっちゃ滑るわけよ、運動場濡れてるから、うん、もうそれが面白くてね、水はけも悪いんだろうな、うん、楽しかった思い出がありますね、うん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 、なので、まあ、ケンタさんはね、ケンタさん比較的こう見えて今はもう90キロオーバーの体重あるけれども、90キロ近いか体重があるんですけれども、こう見えてスポーツメンだったから、スポーツメン、はい、だから運動が得意だからこそ運動をする体育が大好きだったっていう方なんだけど、うん、夏美さんはどっちの方だった？夏美さんは体育好きじゃなかったです、うん、あ、またこれまたなんででしょうか？うん、特に水泳の授業の時が結構嫌でした、はいはい、体の線が出る小学生とかの時だけど、うん、まあ、水着になるのも本当に嫌だったし、あ、それはちょっとわかるな、もうなんか、うん、女子がさ着替えてさ、うん、それでみんなさ、着替える時に着るタオルあるじゃない、うん、タオル取ってさ、うん、なんか拷問みたいな水に入ってって、うん、シャワー浴びて体慣らしてみたいな、うん、それでもう本当にさ同級生がさみんな細い子たちばっかだったのよ、はいはいはい、私は太ってたからさもうとっても嫌だったしさ、うん、比べちゃうのも嫌だったし、うん、どうしても比較しちゃうよね、そうそう、それにさプールに入ったとてさ、うん、碁の石みたいなのを拾ってくるっていう先生が投げて、うん、それを多く拾えた人が勝ちみたいな、うん、沈まなきゃ拾えないっていうのがさもうさ夏美さんさ沈めない、うん、太ってたからさ沈めないのよ全然、あでプカーって浮いちゃって、うんうん、語が拾えなくて、うんうん、でもなんとかもがいて、うん、何個か拾うんだけど、うんうん、悔しくてはいはいはい、もうそういうのもあって、プールはちょっと、でも健太さんも男の子だけど分かるな、健太さんもね、プール苦手だった、小学校時代は、うん、まあ同級生の中ではやっぱりぽっちゃりしたタイプだったのね、うんうん、だから水着裸になるのはすごく恥ずかしい気分はやっぱちょっとあった、男の子なりにもね、うんうんうん、なんか肌を露出するっていうのは、うんうん、ありました。で、あと色が白かったからさ、うん、日焼けしにくい体質って言ったらいいのかな、うんうんうん、っていうのもあって他の子たちはね日に焼けてうちなんちゅうらしく真っ黒、うんうん、うまく歌だったけど、うんうん、白かったんだね、ちょっと色白でね、同じ名前の友達がいて健太っていう、うん、新里健太で、はい、もう一人俺がいるわけよ、ケンタが、うん、揚げすぎたケンタッキーと、うん、揚げる前のケンタッキーって呼ばれてた長いよ、だからなんか衣ついた状態の白いケンタッキーとはいはい、はい、ちょっと日に入れすぎたケンタッキー焼きすぎたケンタッキー、そうそうそう、2人とも裸になったらさはいはいはい、あーすごいな、そういう思い出もあるんですね、ありましたね、はい、あ、ツイキャスじゃあ来てますから読みましょうか、はい、沖縄大好きさん、うん、こんばんは、こっしょり、体調不良から復活した沖縄大好きっす、それはよかった、ね、体育の思い出、うん、校外のランニングが嫌でしたな、ああったね、そういうのね、特に高校の頃は6次元目までだったけど、うん、最後が体育で放課後は部活の連チャンが嫌でした、あ、外周を回った後にまたその疲れた体で部活にまた臨まないといけない、そうそうそう、そうそう、それが嫌だった、それはしんどい、もう本当マラソンとか地獄以外なんでもなかったわなあったね、持久走みたいなのね、もう本当嫌だった、3キロとかよくわからない、うんうん、本当わかんない、
なんかマラソン大会とかもあったよね。あった、うん、南商業もありましたよ。で、大久保さんからも来てます。大久保さん、39度の熱大丈夫？大久保さん、こんばんはって来てて、はい、こんばんは、うん、ね、体育の思い出、うん、定学中に他の定学中突っ込みたいところがあるね、はいはい、定学中に他の人のズボンつけてたらそれがバレて忘れ物扱いされて1週間、うん、1週間伸びた期間が伸びたことがありますって。定学が定学中に他の人のズボンを履いた、なんかよくわかんないどういう状況定学中に学校に来てたの？大久保さん、あの39度の熱出てた。あ、熱出てるから、熱出てフラフラ朦朧してる頭ですごい、あの頑張って打っていけるんだ、きっと。もうありがとうございます。温めてあげて、ね、寒気するはずだから。で、沖縄大好きさんからもまた来てます、はいはいはい、体育の思い出 2、個人的には球技は好きでした、特にバスケとか。はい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 、うんうんうん。あ、じゃ あの沖縄大好きさんもスポーツで生きる口だったのかもしれないね。そうだったのかもね。運動がやっぱある程度ね、うん、できてたら楽しいんだよ体育って。そうだね、うんうん、うん。なんかどっちかというと体育ってさ、運動ができる人、運動ができる人、先生な、うん、運動ができる人による運動ができる人のための、うん、なんか運動みたいな。そうかもしれない。なんかそう、それ言われたら確かにって感じ。そうそうそう。ロアさんからも来てます、うんうん、あの私は泳げないのでプールの授業になる時間は嫌でした。あ、憂鬱だね、泳げないとにとってはね、うん、あとはマット運動とか跳び箱も苦手でしたということです。機械体操ってやつですね。うんうんうん、うん、夏も嫌だったな、うんうんうん、ね、あのねってごめん。あ、もう OK ですか。あ、プールも嫌だったし、はい、あのツイキャス以上ですか？ツイキャスありますよ。ツイキャスまだありますよ。あ、いいですか、はいはいはい、すいません、沖縄大好きさん、はい、僕もマット運動とか跳び箱も苦手でした。あ、本当？なんかもう全然跳べない。うん、あと鉄棒が大の苦手でした。鉄棒ね、俺も鉄棒苦手だったな。鉄棒逆上がりがね、なかなかできなくてね。あ、逆上がり、うんうん、夏あれやってたよ。何だった、飛行機跳びみたいなやつ。あ、すごいねそれ。うん、ああいうのやってた。ただプールは好きじゃなかった。でも鉄棒とか、うん、飛び箱も8段も飛べたし。あ、すごいね。でも足を内側にやって飛ぶ飛び方が飛べなかった。あったね、なんか足閉じてから飛ぶやつね、うん、そうそうそう、あれが飛べなかった、うんうんうん、まだまだあるけど大丈夫ですか。はい、どうぞ。高坊さん、高坊さん、中学3年生の体育の機械体操の実技テストがありました。はい、今まで逆上がりもできなかったので、うん、どうせ今回もと思って鉄棒に手をかけたところ、うん、なんと一発で逆上がりができた。わ、すごい。喜んで校庭を一周して先生にもう幸せなので、うん、以降の種目はダメでいいですって実技終えましたって。それゾールのそれだよ。一応チャレンジしなかったのか。一応やりなさいよって言われないのか。なんかだよ。ウケる。はいはい、どんどん読んで。はい、ペーターさん。はい、ペーターさん。潜水試験、暴れると水がなくなる。潜水試験って何？潜水試験、なんか特殊な訓練？特殊な訓練ですか、ペーターさん。それ体育の水泳の授業でやるの？わからない。潜水試験っていうのがあったの？なんか地域差があるのかな、プールの授業によって。でロアさん、はい、私も足でその石探して見つけたら潜ってました、うん、あ、泳げない、さっき泳げない人なりにね、あのこうやって潜れないから足でこうやって、うん、足で探してその時だけさっと一生懸命潜ってみたいな。はいはいはい、沖縄大好きさん、うんうん、確かにプールの授業の女の子たちは細い子が多かったですね、うん、僕も泳ぐのは苦手でしたな。水着になるとき僕も体型でからかわれるからちょっとばかし憂鬱でした。そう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 、憂鬱なんだよ。でまたさ、男のところさ、うん、あのやっぱりウーマくんも中にはいるからさ、うん、あの股間を覗こうとしてくるやつとかいるのよ。そうなの。あるいはもう全然あの全裸でも暴れ回ってるやつとかね、うん、まあ俺の学校がちょっと程度が低かったのかもしれないけど、そこはなんかあの、うん、あのホワイトゾーンにしとこう。治安が悪かったのか。あ、ホワイトゾーンじゃん、グレーゾーンにしとこう。いや、まあどっちでもいいけど。あとさ、はいはい、あの
沖縄大好きさんがね、はい、あだ名の長さよってさっきのチキンのね、健太さんのね、あだ名の長さねもうちょい区別の仕方あるやん。あげてないケンタッキーとね、そうそうそう、あげる前のケンタッキーな、うん、で唯一好きだった体育の授業、運動会に向けて練習でやった創作エイサー、うん、ああはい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 、エイサーはね、なんか団結してやるからね、エイサーな、うん、ああいうのはまあ楽しいかも、うん、ああいうのの方がミルクムナリを聞くと血が騒ぐ、うんうんうん、で王子さんから来てます、はい王子さん、定額と言っても授業受けるやつなので笑い、定額、お前定額だよって言われても学校に行ってたんだ、授業受けるやつなので定額なる前に友達とかとズボン入れ替えたりしてました、かっこネームだけ違う、ああはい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 、うーん、ありましたね、あのジャージとか友達同士で交換したりして、うん、あそうなんだ、して履いてきてた俺たち、ああ、うん、商業高校はそうでしたね、私太ってるから仲いい友達と交換して友達の入らなかったっていうのエコーかけてほしかったあそう、うん、申し訳ないです、いえいえいえ、気が利かず、ああロアさん、はい、逆上がりはいっぱい練習してできるようになりましたって、あやっぱでも練習必要よね、うん、俺もマジ一生懸命練習してなんとかできるようになったけど、うん、あのなんか大人になったからこそさ、うん、今こそ飛び箱とかさ、うん、逆上がりとかしてみたくならない、なるなるよね、不思議なもんでね、夏絶対関節いってまうけど、あの、うん、やりたいの、飛び箱飛びたい、おそらく怪我するんだろうけど、うん、するけどなんかやりたくなるよね、そうそうそう、鉄棒も絶対ぶら下がってられないのもわかるけど、うん、やりたくなっちゃう、うん、なあ、どっかでやれる機会があったらいいな、そうだね、うん、はい、ではメンヘラジオエンディングです、はい、はい、メンヘラ町エンディングでございます、はい、はい、やっぱりみんなね、体育の授業、うん、まあ学生時代ね、みんな味わってきてるから、うん、嫌なことも楽しかったことも覚えてるもんでね、うん、うん、結構盛り上がるね、そうだね、うん、でね、俺この体育って体育の思い出をちょっとテーマにしたのは、うんうん、冒頭でも言ったようにスポーツの日だからっていうのもあるんだけど、14日がね、はいはい、放送日の、はい、その時にね、なんとなくネットでいろいろ調べるわけよ、うん、テーマにちなんだこととか、うん、その時になんか体育の授業あるあるみたいなのがまとめられてるサイトがあって、サイトがあった、うん、その中でちょっと面白かったからさ、うん、ちょっと読んでいい？あ、いいよいいよ、うんとね、体育の日雨が降った時の内容はギリギリまでわからない、うん、面白くない？体育の日に、うん、雨が降ったら、うん、その時の内容、うん、体育の授業の内容はギリギリまで分からなくなる、あ何やるんだろう今日って、何やるんだろう雨降ってるけどって、そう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 、あるあるだと思う、あとサッカーのゴールを、うん、ゴールあるじゃん、うん、ポストというかサッカーのゴールを運ぶ時、うん、手で触れているだけのやつがいる、あいるなお前運んでないだろって、いるな、お前なんならちょっと浮いてるやついるな、手を添えてるだけだろみたいなやつな、いるな、そうそう、あとは、クラスであまり目立っていないやつがたまにスーパープレイをする、あ意外な才能があったっていう、そうそう、まれにね、ヒーローになる、少年漫画じゃん、まれにヒーローになるやつ、おおってでなんか めっちゃ盛り上がるってやつ、うん、普通に運動できるやつが普通に決めても、うん、まあああなんだけど、普段なんかパッとしない、しない、どっちかというと、そうそうそう、地味な子がね、うん、なんか急にスリーポイントを入れるみたいなシュッみたいな、そうそう、ボールポンって思いっきり投げたやつがたまたまポンって入るみたいな、ね、とすごいね、あるよね、それあるね、たまにあるんだね、そういうのね、あとはね最後、うん、体操服の着こなし方で運動ができるやつかそうでないかが分かる、あなんか全然着こなせてない方だったわと思って、俺はね、俺も着こなせてないタイプだったのよ。でもね、うん、やっぱ当時はね、イケてるやつの真似をしようっていうのはなんとなくあって、はい、
そしたらちょっとは近づけるかなっていうイケてるグループの人たちにね、うん、健太さん決してイケてるグループではなかったのよ、うん、あのうまくでもないしイケてるわけでもないし、うん、イケてないよ、もうマジで俺中間層どっちつかずの人だったのよ、うんうんうん、そうなんだ、そうそうそう、だからでもやっぱりなんかキラキラしてる方に憧れるじゃん、憧れる憧れる、だからなんか その子たちが例えばねジャージとかをね、うん、な長ズボンのジャージとかを曲げて履いてたりするのよ、うん、片足だけ曲げてるとか片足だけ曲げてるとか、うん、いたでしょ、いた、ああいうの真似したりね、うん、切ってるやつとかいたりしてね、あマジもうすでに切ってるのもいる、裾をね、うん、やつとかいたりして、あーそっか、そういうのめっちゃ真似してる、なんかちょっとでも、うん、あの彼らに近づきたいなって憧れてやってる時期はあったよ、うん、そっかそっか、うん、夏高校生中学生が結構暗黒時代だったから小学生の時の思い出しかパッと思い浮かばないけど、あ封印しちゃってるんだ、もうブルマでハミパンしてたねいつもね、あら悲しい思い出、はいでは本日のメンヘラ城はここいらでお開き、はい今日も元気に病気中中村夏美と中村健太でした、お薬飲んで寝ろ。おいじゃあまた。また。